藤井美晴の人生片道切符。この放送は乗り鉄声優藤井美晴の鉄道の旅を中心にお届けします。皆さんこんにちは。乗り鉄18切符の旅が大好きな藤井美晴です。よろしくお願いします。こちらの放送はですね、2002年からスタートした列車の旅日記に音声を入れて動画の形に再編集したリニューアルバージョンの列車の旅日記をお届けします。鉄道好きな方はもちろんですが、列車の旅にチャレンジしたいけど時刻表の見方がわからない、おすすめコース教えてという方もどんどんコメントや DM ください。お待ちしております。さて、2007年冬の18切符、過去最高の珍道中佐世保の旅です。車中2泊3日でランチを食べに行きました。ムーンライト九州があったからこそできた旅です。今回はきっかけからご紹介。2007年冬、青春18切符1泊目、佐世保ランチの旅スタートです。2007年12月29日、新大阪発21時59分の夜行快速ムーンライト九州に乗るため池袋駅を10時に出発。そもそもなぜ佐世保にランチを？実は10月の川越祭りでこの屋台に出会ったのです。佐世保バーガー、横須賀のハンバーガーもビッグですが佐世保バーガーも有名ですよね。現地で本物を食べてみたいねって話から、ムーンライト九州なら車中2泊で行けるかも、時刻表で確認したら往復できることが分かり、あとは指定席が取れるかの運試し、見事にゲットし実行することができたのです。東京駅から東海道本線をひたすら下ります。沖津駅で空腹に負け、乗り継ぎ時間に持参したおにぎりを食べてふと気づく。次の列車、トイレのない車両の確率高い。発車2分前に気づいたところでどうにもならず、そのまま乗車。予想通りトイレのない車両でした。浜松駅でトイレに寄ったら、これまた予想通り満席。ですが、私は浜松豊橋間は混んでいる時こそ立ちます。豊橋駅で一番に降りて、次の新快速を確実に座るためです。豊橋駅に到着、みんな一斉ダッシュですが、次の乗り継ぎは大垣止まり。私はその次の米原行きに並ぶためにダッシュしました。新大阪駅に到着、ムーンライト九州に乗車するためお買い物。数年前の九州の旅は写真データが消えてしまったので、今回はたくさん撮ると思っていたのですが、問題が一つ。車中2泊なのでデジカメの充電ができない。充電池パックの予備はありますが、残量に気をつけながら撮影しないとです。12月30日、博多駅に到着。モーニングを食べながら時間調整。まずは9時10分に入線してくる湯布院の森の撮影です。私の一番大好きな特急列車湯布院の森、2003年の年末に乗車した時の写真が消えてしまったので、せめて姿だけでもと撮影してきました。鹿児島本線に乗車、相変わらず車内が赤いです。これに乗ると JR 九州に来たなって思います。鳥栖駅に到着、長崎本線は座席のデザインが楽しい。この座席、頭のクッション柔らかくて座っていると楽なんです。
肥前山口駅に到着。乗り継ぎ時間に余裕があったので駅の外へ。佐世保線に乗車。途中の駅で特急ハウステンボスとすれ違いました。廃棄駅に到着。ここから先は未乗車エリアです。佐世保駅に到着。佐世保駅は JR 最西端の駅ですが、この記念碑よりすごいインパクトのあるものが。佐世保バーガーです。これを見ることができただけでも現地に来てよかったです。駅を出ようとしたら見覚えのあるものが。なぜここに貧乏神？2004年にハウステンボスで桃太郎電鉄イベントがあり、その時に寄贈されたようです。夏に銚子電鉄で会ったばかりなので驚きです。さて、早速佐世保バーガーマップを持ってランチに出発。ただ年末のためかお休みの店舗が多く、事前チェックしていたお店がどんどん減る。せっかく現地まで来たので頑張って2カ所で食べたい。最初のお店はバンズが小さくてとってもおしゃれなお店 S&K へ。店内もすごいおしゃれで私好み。そして頼んだバーガーはこちら。バンズは小さめとはいえこのボリューム。特にマッシュポテトがめちゃくちゃ美味しい。セットメニューだとサラダ、スープ、デザートまでついてきます。現在も営業しているお店なのでおすすめです。さて、佐世保の街を散歩しながらもう一軒を探しに行ってきます。はい、2007年冬、青春18切符1泊目、佐世保ランチの旅、1軒目いかがでしたでしょうか。そうなんです、1軒目です。佐世保バーガーを食べるためだけに強行した佐世保の旅ですから、2カ所くらいは味見したいですよ。今回ご紹介した S&K さん、駅からちょっと離れていて2キロあります。ゆっくり歩くと30分くらいかかるかもしれませんね。すごい私好みの緑に囲まれたおしゃれなカフェなので、佐世保に行くときはぜひ行ってみてください。さて、次回2007年冬、青春18切符2泊目、佐世保ランチの旅2軒目。次のお店をどこにするのか悩むどころか、なかなか貴重な体験をしてきたようですよ。藤井美晴の人生片道切符、また次回の放送でお会いしましょう。